きます。おいしい。あ、これ春菊全然いけちゃいそう。肉と一緒に。うまい。美味しいね。そうですよ。春菊がいいですね。いや、このね、こうなんだろう、匂いが絡みつるからいいですね。どうぞ。はい。美味しいね。春菊がうまい。そう、春菊美味しい。いただきます。春菊食べてみち。みちが作った春菊だね。ネギを。ネギが。もらって。えのきもまだいっぱいあるから。はい。いや、春菊美味しい。春菊美味しいよね。合うよね、めちゃくちゃ。おいしい。この生姜はうちで作った生姜じゃない。じゃあうちで取ってた生姜。あ、そうですか。すげえうまいね。色変わっちゃってさ、これですよこれ。すき焼きに生姜いいですね。合うね。はい。しっかり煮かれてるんだけど、シャキシャキ感が残ってて、すごい。でも本当春菊美味しかったね。いや、うまい。もうないんだよね。もっと入れなかったね。まあ入れれることは入れれるけどね。